優れたクラフトマンのことを匠と呼ぶんですよ。でその匠の技を駆使して作ったものとして日本刀というものがあるんですよね。で刀もね、侍が持ったらこれは使える道具かどうか分かるんだと思うんですよね。ドライバーとして車にも高い要求を求めてくると。いいものを作ることが自分の夢でないといかんと思うし、本当にやりきって妥協せずやりきったかという自信を持たなきゃいけない。しかし満足するんではなくて、もっとすごいものがないかどうか、そしてできたものを見れば大事にしたくなる美がある。